教えるために死んだわなだ。ボードに名前を書いても死なないというのはおかしいじゃないか。それがわなだという証拠。ノートに細工したから死にませんと言ったじゃないですか。いや、強い。ありえない。ライト君、もう遅い。ニアの勝ちだ。さっき君は僕の勝ちだと言った。あれは自白したのと同じ。そうだ、僕がキラだ。人物の顔が頭に入っていないと効果もない。故に同姓同名の人物にいっぺんに効果は得られない。名前の後に人間界単位で40秒以内に死因を書くとその通りになる。書かなければ死因は全て心臓麻痺になる。死因を書くとさらに6分40秒、詳しい死の状況を記載する時間が与えられる。気に入ってるようだな。なぜそんなに驚く。そのノートの落とし主、死神のリュークだ。さっきの様子だともうそれがただのノートじゃないって分かってるだろ。死神か。驚いてないよ、リューク。いや、待ってたよ、リューク。おお、三上はあなたを神と呼び、言われた通りにしたと言った。決まりです。一人目の名前を書いてから何秒ですか？僕の勝ちだ。You're so good.
神の教えに従うべし。さすれば海の恵みは豊かになり、嵐はやってこないだろう。